はい、どうもジョニーでーす。さあ今回は明治大学ご紹介していきたいと思います。高校生対象の人気ランキングでは1位になったこともあるぐらい目指す人の多い大学です。スポーツでは野球ラグビーの名門、まさに文武両道って感じだね。とにかく元気な人多そうっていう勝手な偏見持ってます。大学のポジションはこちら、早慶調理と清清明学の間に位置しています。早速見ていきましょう。偏差値 57.5 から65、学部数10、おおむねどの学部も偏差値は60を超えてきますので、よほど優秀な人でなければ早めに受験対策を始める以外に良い方法はないでしょう。早めのスタートで人より多くの学習量を確保するのは上位の大学を狙う場合一番現実的な戦略です。偏差値というのは相対評価です。受験期が近づくほど伸びづらく下がりやすいものになっています。本気で勉強する人が増えていくということです。受験の半年前に出た合格判定に価値はありません。自分を過信せず日々の努力を積んでいきましょう。キャンパスはお茶の水、明大前、中野、川崎の4カ所です。英語は難易度が高く、また総合力が問われます。長文の速読速解はもちろん、語彙文法に至るまでオールマイティを目指しバランスよく学習を進めていきましょう。国語は学部によって古文、漢文、漢字、文学史まで出題されるので、基本事項を早めに終わらせ、問題演習を中心としたアウトプット型の学習をしていきましょう。どの大学にせよ、受験する学部学科に合わせた対策を立てる鉄則です。 See you。